どうも、78回目の放送でございますね、はい、6月9日ですね、うん、おめでとうございます。どういうこと？ん、うん、おめでとうございます、はい。この回はですね、私完全に体調不良でございまして、ずっとこうやってね、なんかタオルでこうしながら放送してるんですけども、はい、うん、おそらく明日映ってるだろうなと。そうか、ちょっと向こう向いて喋って、さっきからちょいちょいこっち向いてるけど、向こう向いて喋ったじゃん、その映らへんくない、これ映る映る、後で YouTube で確認しときいや、YouTube で確認してもこれおかしくない、絶対。なんかうん、まあ最近ですね、うん、なんかモノマネのレパートリー少なくねっていうことにショックです。あ、私の、俺の、あ、自分の、なんか寄せられへんから、うん、ちょっとそろそろさ、うん、なんか編み出していこうぜ、いろいろモノマネを、うん、ここでいきなりやるからクオリティ低いねって。コメンタリーでやるじゃん。コメンタリーでやったらそれを次回のオープニングで使うの。うん、何いく結局いきなりやね。うん、なんやろね、何系がいいんかね。何系がいいんですかね。なんか本来ならば喋らないものを喋らすのか、実際喋ってる人様をモノマネするのか。喋らない人って何？喋らないものとか、タンスとかそういうこと。そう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 。タンスのマネ、うん、声でやんの？とかね、うん、あ、とかね、うん、あくまでも例ですけども、うん、後で相談しておきます。はい、ありがとうございました。